では次ですね、はい、このおむすびをセットしてください、はい、でこちらの方が丸くなって下に置けれるようにというのはちょっと配慮して、はい、はい、置きました。そうしましたらですね、はい、このラップを茶巾絞りみたいな感じでこう丸く成形してほしいんです、はいはいはい、こういう感じで持ってきて、はい、そしてここに体だけは丸くならないように。あ、耳が痛いです、はい、あ、いいですね。いいですか。はい、はい、こちらをですね、はい、完成しているので、はい、中に、はい、わかりました。あ、綺麗ですね。綺麗にできましたね、今。はい、はい、はい、可愛さを目指すこのアクセントのピンクペッパーを飾りでお願いいたします。はい、はい、どうでしょうか。ありがとうございます、皆さん。市長、全8品完成いたしました。西町長が作るあっという間な簡単おつまみ8品ですね。市長、どうでしたか今日は。いや、意外と簡単でした。さささっと、さささっと。先生、これね、いろんな材料を少しこう、はい、ちょっと作り置きしておいて、急なお客さんが見えた時にさっと出せるとかっていうのができますよね。そうです、そうです、うん、2、3日は大丈夫ですか、冷蔵庫で。大丈夫です。保存が効くようにレシピ作ってますので、はい、あ、そうですか、はい、じゃあ本当に皆さんいいですよね。作り置きをいろんなものしておいて、組み合わせをしていく、作っておいて自分でお酒飲むときにもさささささ。ああ、そうですよね、はい、そうだ、僕なんかそうなんだよね。でも市長、はい、今日はですね、市長は、はい、おもてなでしこの皆さんとお会いになるご予定が確かありましたよね、はい、この後そうです、はい、覚えたんで、はい、作っていただいて、はい、おもてなでしこの皆さんをおもてなし、おもてなし、今度は僕は、ですけれども、はい、よろしいでしょうか。わかりました。ではもう今自信持ちましたから、私はここまでで。え、それは全然ないでしょう。もう全然大丈夫。一人で？はい、お願いします。いや、寂しいな。じゃあ、はい、次は市長ががっちりと鍋を振るような男の姿を。次回はそういうところも、はい、ビニールだけでなしにできるぜみたいなところを見せ、はい、わかりました。では今日はここまでで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。では高山市の皆さんも、ぜひ簡単ですので作ってみてください。ありがとうございました。ありがとうございました。さようなら。ぜひお出しください。はい、視聴者の皆さん、こんにちは。今日は表なでしこの皆様方に来ていただきました。はい、飯山さん、そして村井さん、そして鷲見さん、そして大坪さんです。いつもありがとうございます。観光客の皆さんをね、本当に気持ちよく、そして明るくお迎えいただいて、表、本当に飛騨高山の表なでしことして、今大変人気が上がっているそうなんですけど、またこれからもよろしくお願いしたいと思います。それでいつもね、皆さんおもてなしをしていただいているので、今日は私がおもてなしをさせていただこうと思って、つい今、山崎志保さんという料理研究家の方に教えていただいた、この飛騨のものを使ったお料理を皆さんにちょっと召し上がっていただこうと思って、少し用意をさせていただきました。また感想を聞かせていただきたいと思いますけど、よろしくお願いいたしたいと思います。それでは、見た目の感想からちょっとお聞かせいただけますか。はい、はい、もう目に飛び込んできたのは、綺麗な色とりどりの食材だなということを思いました。はい、はい、はい、そうですね。器も春景をね、使わせていただいてますけど、はい、どうですか村井さん。はい、オードブルとして、お酒のおつまみにも、うん、ご飯にも合いそうな感じのそうですね。山崎先生おっしゃるには、ちょっとほら、飲んだ後の小腹が空いた時にもいいし、それから急なお客様がお見えになった時には、ちょっとこう作り置きしておいたものをちょっとこうすぐ出せるというので、便利だなって言われてます。ちょっと一つ食べてみてください。私が作ったんで味は大丈夫だと思いますレシピは山崎先生ですから。はい、また食べていただいた感想を聞かせていただこうと思ってます。食べてる間私が喋ります。はい、いくつかこうあるんですけども、この黄色いのはですね、いわゆる少なかぼちゃを使ったものです。それからこの白っぽいのが、ひだりんごと、それから赤かぶを使ったもの。こちらはピンク色っていうか赤いのは、これはフルーツのドラゴンフルーツ、これ奥飛騨温泉で使
使われてますね。これと玉ねぎを少しこう合わせた感じのやつですね。それからこれは白菜、飛騨の白菜は美味しいですね、この緑色のやつ。でこのちょっと赤いのは赤かぶの古漬け。この古漬けもね、少しこの柚子の皮で香りをつけてやると美味しくなります。でこちらの方にあるのは、これが僕おすすめなんですけれども、飛騨牛のローストビーフの間に、ポルトガルの調味料でマッサっていう、まあ、パプリカを塩でこうちょっとつけて水出ししたものをジューサーでギャーッとフードプロセッサーで細かくしてね、でそれをお豆腐とあえたものなんですけど、このマッサっていうのはね、いろんなところでポルトガルでは全部使われて、日本ではお味噌とか醤油みたいな、そういうものになるそうです。でこのほうれん草にこのごまとかえごまを合わせた蜂蜜でやったのと、最後は手まり寿司のような飛騨牛のお寿司です。はい。作り方につきましては、高山市のホームページの方のクックパッドというところに載ってますし、私が作った現実のところの映像はそこから、飛んでいただければちゃんと映像で出ますので見ていただきたいと思います。はい、どうでしょう、ちょっと食べていただいた感覚は。本当においしいです。はい、はい、なんかこの赤かぶの柚子ですよね、はい、なんかもう全然赤かぶの塩辛さがなくて、なんていうんですかね、そう、なんかね、香りがまたいいでしょ、この柚子の香りでね。なんかどうしてもやっぱちょっとちっちゃいお子さんだと、はい、やっぱお漬物ってあんまり食べないかなと思うんですけど、そうそうそう、こういうのだったらまだなんか全然食べやすいのかなって私思いました。そうですか、はい、山崎先生ってね、すごい天才なんですよ。この食材、飛騨の食材にものすごく惚れられて、でこんなにその力がある野菜はないんだとおっしゃって、何回も来ていただいて、それをうまく引き出すレシピを作っていただいてるんですね。どうですか、清水さん。なんかそれぞれ全部飛騨の食材使ってると思うんですけど、はい、ちょっとした工夫で和の味になってたり、うん、海外のお客様も、例えばナムルの韓国っぽかったりとか、ちょっとごま油のね、この香りが、そういう工夫がもうちょっとのことでこんなに違うのかなっていうか、ああなるほど、はい、なんかうちの旅館でも取り入れたり、ぜひぜひ、これは多分ね、僕は山崎先生に頼んで、はい、そういうのを使っていただいても問題のないようにお願いをしておきますから、はい、ぜひ普及をしていただければいいです。逆に勉強になる感じで、うん、そう、はい、そうですか、そうですか。その少なかぼちゃのこのやつどう、これ面白いんですよ。ビニールの袋に入れてね、少なかぼちゃでね、くちゃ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 ってこうやって揉むじゃないですか、この材料で、そのビニール袋の角の先っぽをハサミでちょっと切ると、ほらキューってこうやって何ケーキを作る時のあれになるのね。でそれでこうギューッとこしょうを出して格好つけよう、アイデアなんですよ。うん、こちらあれなんかお酒っぽい、酒のカスが入ってる、ね、高山のお酒屋さんの酒カスを、はい、酒カスを入れてるのに、あれやっぱすごいね、感覚が。わざと言わなかったらちゃんと当ててくださって、はい、僕もこれチャンペラ見ないと分かんないんだけどね、ごめんね、はいはい、一緒に作ってきた一緒に作ってきた、もう飛んでしまってます。はい、さあそれで皆さんどうですか、いろんなところでこうおもてなしをしていただいてるんですけど、なんかこういうことがおもてなし隊に入ってよかったなとか、そういうようなことを教えていただけると嬉しいんですが。私たちおもてなでしことしましては、女性ならではの感性や、はい、感覚を生かしながら、お客様におもてなしができるように、うん、日々勉強、会を開いたりとかしておりまして、そうですね、高山の名所などを実際に歩いて、体験したりしながら、お客様にフィードバックできるように、はいはい、な活動をしております。また、今回も、このような新しいこういう食材の発見をさせていただいて、はい、旅行の楽しさ
の、まあ、一番の、楽しさという中に食というものがあると思うので、うん、そうですね、こんな素晴らしい高山の食材を私たちも今後おもてなでしこの中から、うん、皆さんに伝えていけたらいいなということを思っております。はい、ありがとうございます。本当に飛騨は食材が豊富でね、で今日も全部これ飛騨で採れたものなんですけど、こんなドラゴンフルーツなんていうのは南国のものだからさ、こんな寒いところでできないと思ったら温泉熱を使ってちゃんと作れるとか、いろんな意外な食材が多いと。パプリカなんてできると思いませんじゃないですか。だからそれがちゃんとでいいのができてるとかね、ぜひそういうのも教えていただければと。お酒もいいし、で器もね、焼き物とかこういうこういうのも本当にこれはお菓子本なんだけど、そこにこう料理を盛るとかね、使い道もいろいろあると思うんで使ってもらえればと思いますけど、スミさんいかがですか。なでしこに入っていくんですか、うん、まだ3年目ですよね、活動、うん、まあ皆さん仲良く高山のことが本当に知らないなってことを痛感してるのが実際、やっぱり現場に行って私たちはやっぱりお客様は高山を知ってもらうためにいる人たちなので、うん、もっともっと今のこういう食材だったりとか、うん、機会を得てますので、はい、もっとお客様に今度も来月は家具工場の見学に、はい、みんなで行く予定なんですけど、勉強してみるよね、はい、あと白井さんの作はもちろんなんですけど、うん、もっと高山を知って機会を与えられましたので、来るお客様たちにいい高山をしてもらうためのご案内をしていきたいなって。ありがとうございます、はい、どんどん今お客さん増えてるから ね、でもお客さん増えてもなんて言うんですか、そのがっかりされるようでは困るので、その意味では本当に心からのおもてなしっていうのは大事だと。どうですか村井さん、前部長さんは。はい、私たちも勉強しながら、うん、お客さん楽しみながらお客様に高山の良さをもうどんどん広げていけるように、うん、これからも楽しく活動したいと。みんな仲いいもんね、皆さんね、本当にね、笑顔で楽しんで見えるんで本当にありがたいと思います。お坪さんいかがですか。そうですね、私も、この女性部に入りましてもらって3年目で、やっぱり私も今のホテルでフロント以前はしたんですけども、うん、でフロントでやはり情報を発信する場ではあっても、やはりこのなかなか自分でフリーの人とかですね、うん、観光の施設など行く機会なかったんですけども、この会に入らせてもらって実際に施設に入らして見学することでまた新たな発見をすることができたので、すごいやはり勉強になりましたし、それをこの勉強になったことをまたホテルの、うん、従業員の方たちに、はい、教えることができるというのがすごい私、ホテルにとってもいいことであると思っております。はい、はい、これからもね、皆さん方のその明るい笑顔と、そのなんていうかこうチームワークのほのぼのとした感じでさ、お客さんをお迎えいただきたいと思いますし、これから外国のお客さんもまた増えると思いますから、こういう和のテイスト、これをやっぱしアピールしていただけると、飛騨高山いいとこだよねって言ってまた言っていただけるんじゃないかなというふうに思いますので、お願いしたいと思いますし、先ほども申し上げましたように高山でこんないい食材があるんで、ぜひそれぞれ のお店とかお宿でも紹介していただけるようにお願いしたいと思います。いろんな食材のことについては市役所の、ね、農務課の方に聞いていただければいいと思いますから、はい、じゃあよろしくお願いしたいと思います。今日は短い時間でしたけど、こうしてお越しいただいて、そして、料理をちょっと楽しんでいただきました。あと残り時間はゆっくりありますから、どうぞあと録画が終わった後はきれいにまた食べていって帰っていただきたいと思います。それでは山崎志保先生に感謝を申し上げながらいただきましょう。じゃあ、テレビをご覧の皆さん、作り方だとか材料とかいろんなことについてはホームページに載っていますので、どうぞご覧ください。そしておもてなでしこ隊の活動を応援してあげていただきたいと思います。それではここで失礼いたします。さようなら。